沢カレンのカレンにチャレンジ。今日はなんと占いに挑戦します。ってことで皆さんの今年の運勢を当たるっていう有名な水晶ちゃんを使って占ってみます。それじゃあ早速、あれ？俺だよ、小峠だよ。誰ですか？のどちんこ燃やすぞ、おい。カレンでレンレンレン。